わー、誰かー、なんだ、助けてくれー、ヒッヒッヒー、いたずらいたずら、急げ急げー、ひえなんだあれは。うわー、大変だ、ヒロにスライムが思いっきりかかっちゃった、ヒロ大丈夫か。スライムを取るとヒロがお化け天才になってしまったぞ、なんてこった。うわー、お化け電車。逃げないと。トーマス急げ急げ、ヒロのお化け電車もとっても速いぞ。待て待て、トーマス。誰か助けて。それでさ、僕はその時チョコレートを頭からかぶってしまってさ。トーマス、どうしたんだい。お化け電車、俺は頼むくらいないぞ。よし、パーシー、トーマスを助けるんだ。うわー、ででよし、お化け電車にこの赤色のスライムをお見舞いしてやる。僕だってやるときはやるんだ。トーマス、待っててね。パーシー、生かすぜ。うわー、行き止まりだー。うわー、パーシー、スライムが飛んでっちゃう。いやっはー。うわー、またまたベタベタ。わお、スライムが命中。パーシー、すごいじゃないか。元に戻ったかな。
トーマス、パーシー、ありがとう。僕はすっかり元通りだ。ああ、ヒロ、元に戻ってよかった。って、全然元に戻ってない。笑ってる場合じゃないぞ。まあまあ、トーマス、ヒロはご機嫌そうだから、いいじゃないか。うわっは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 。最高、ハッピー。うわー、よーし、僕がヒロを褒めてくるよ。トーマス、そんなことしたらまたトップハマって君に怒られちゃうぞ。トーマス、よーし、ヒロ、待っててね。わー、トーマス行っちゃったよ。ここはトーマスに任せるしかない。うわー、ヒエ、どんどんスピード上がっていくぞ。急げ、急げ、急げ、急げ。ヒエー、なかなかヒロに追いつけないや。よーし、僕ももっともっとスピードをつけるぞ。それー、あー、トーマス、僕を追ってくれたのか。ヒヒヒ、トーマス、無駄な無駄な、もっともっと急いじゃうぞ。それー、うわー、よーし、とりあえずヒロの後ろにつくぞ。それー、よーし、うまくいったぞ。それにしてもなんていうスピードなんだ。ヒッヒッヒー、急げー。いたずらカスたちをなんとかしないと、このままじゃ歩道灯を出て違う街の方まで行ってしまうぞ。ヒロ、ブレーキだ。ブレーキをかけるんだ。わー、トーマス、さっきからやってるけど全然ブレーキがかからないんだ。ヒロ、危ない、バッカンバスだ。ヒッヒッヒッヒー、今度は大きなトカゲがいるぞ。わー、止まれない。ヒエー、危なかった。このままでは事故を起こすのも時間の問題だ。おい、誰か、運転手はいないのか。誰か、ん、なんだ、トーマスじゃないか。そんなに近づくと危ないじゃないか。そっちこそスピードを出しすぎだ。いたずらカスたちを止めてよ。何を言ってるんだ、いたずらカスたちは今日も頑張って働いてるじゃないか。僕たちの仕事を邪魔をするとひどい目に遭わせるぞ。さあトーマス、下がるんだ。それ、わー、ヒッヒッヒー、うまく当たったぞ。わー、トーマス、ごきげんよう。待てー、待つんだー。ヒッヒッヒー、待たないようだ。うわー、急げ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 。ヒッヒッヒー、もっともっとスピードアップだ。ヒエー、もう限界だ。ぐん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 、ヒロがスピード上げていくぞ。うわうわうわ、大変だ、ヒロが事故を起こしちゃったぞ。ヒロ、大丈夫か。トーマスがやってきたぞ。いてててててて、てトーマス、早く助けてくれ。荷物、ハンサムの私なら朝飯前さ。ん、なんだあれは。めちゃくちゃ急な下り坂があるぞ。ハンサムブレーキ、ダメだ、全然間に合わない。ヒロー、あかん、やっと大クランキーだ。うん、やっとクランキーのところにたどり着いたぞ。クランキー、バイキンマンから預かった荷物を持ってきたぞ。そんな荷物、俺は知らないぞ。なんだって、バイキンマンからクランキーのところに持っていくように言われたんだ。うん、それはヒロ、バイキンマンに騙されたんじゃないのか。なんてこった。いや、ふぅ、このスライムをバイキンマンのところに行ってお見舞いだ。トーマス、そろそろ帰ってくるかな。お、来た来た。て、うわぁ、なんだ。うわぁ、これはスライムじゃないか。ベトベトだ。バイキンマン、お次
次はヒロがやってきたぞ。うわひえ、最後はジェームズがやってきた。やっほー、ひえー、バイキンマン、いたずらばっかりしたらダメじゃないか。今日も元気そうだな。ヒロ、ちょっと待ってよ。ヒロにたくさん聞きたいことがあるんだ。ヒロは一体どこからやってきたの？その真っ黒なボディは何でできているの？一体どうやったらヒロみたいに速くなれるのかな？トーマス、朝からうるさい。私は朝はゆっくりしたいタイプなんだ。トーマスね、なかなかしつこいぞ。この長い直線で一気に差をつけてやるんだ。それヒロ、そこは初動統一の下り坂だ。気をつけろ。へえ、そんなの聞いてないよ。うわぁ、流線形トーマスもやってきたぞ。あれね、おかしいな。ヒロどこまで行っちゃったんだ。トーマスもやってきたぞ。もっとスピードをつけないとヒロには追いつけないぞ。よし、兄に食らわれる全速力だ。ヒー、ちょっと待って、トーマス、危ない。ヒー、わー、トーマスも派手にクラッシュだ。大丈夫かトーマス。わー、いてててててて、ついでにジェームスもクラッシュだ。なんてこった、スピード勝負なんてしなければよかった。